こんにちは。中小企業の動画作りをサポートしております、コラボズの江川です。さて、昨日はですね、今年最後の、スマホジンバル、オズモモバイルの使い方講座のお知らせさせていただきました。で、11月14日に開催した時の参加していただいた4名の方、実は要所要所でですね、ちょっとインタビューをさせていただいてたんですね。今日は朝からその動画の編集をやっておりまして、全部で6本ぐらい、やったんで、今もう頭が回らずヘロヘロになっております。しかしですね、そのお客様の声っていうのをね、こう聞いてると、あ、こういうところがいいんだなっていうのがね、すごくこう後にこう聞いててわかりますね。特にですね、やっぱりこうジンバルを持ってたんだと、しかしまあ我流というのか、自分なりにやってたけど、いまいち、これでいいのかな、しかし講座を出て実際に受けてみると、あ、なんかこう自分が持ってた壁っていうのを乗り越えられるっていうことを言われてた方もおられたり、本当に AI 編集っていうのは時短でかっこいい動画が作れるっていうことをね、言っていただいたりとかで、まあ日々の自分の仕事の中にスマホジンバルであると、こう仕事に活かせるとかね、そういった本当に前向きな言葉っていうのをいただきました。改めて本当にこの講座をやってよかったなっていうのを、このお客様の声を通して感じることができました。で、今日何が言いたいかっていうと、皆さんもご商売されてるんであれば、商品とサービスというのをご提供されてると思うんですけど、ぜひそのお客さんにですね、ビフォア、過去どんな問題や悩みとか、そういうようなものがあって、実際にその商品サービス購入したらどういうふうになったのかっていう、お客様の声っていうのをですね、本当スマホ一つですぐに取れますので、まあ、許可得ないと取らせてもらえませんので、そういうようなところしっかり取ってですね、ご自身のビジネスに生かされたらどうでしょうか。本当にね、自分がこの講座いいよって言われるよりも、本当にお客さんがこういう方がこの講座いいですよって言ってもらった方が、本当にね、お客様もお客さんの言うことを聞きやすいですから、販売者が言うよりも、お客さんに言わせたらあなたより1000倍すごいというような、まあそういう比喩がありました。ということで、ぜひですね、お客様の声というのを積極的にとって、ご自身のビジネスの、まあ、信用度とか信頼度っていうのを高めていきましょう。はい、ということで、また明日。